まもなく2番線に各駅停車天ヶ崎行きが参ります。黄色い線の内側へお下がりください。各駅に停車します。足元の丸印3番から8番でご乗車ください。ご乗車の際には電車とホームの間が空いておりますので足元にご注意ください。2番線の電車が発車します。扉が閉まります。ご注意ください。まもなく1番線に各駅停車東花園行きが参ります。黄色い線の内側へお下がりください。各駅に停車します。足元の三角印4番から9番でご乗車ください。ご乗車の際には足元にご注意ください。1番線の電車が発車します。扉が閉まります。ご注意ください。まもなく1番線に各駅停車東生駒行きが参ります。黄色い線の内側へお下がりください。各駅に停車します。まもなく2番線に回送車が参ります。4番から9番でご乗車ください。黄色い線の内側へお下がりください。ご乗車の際には足元にご注意ください。1番線の電車が発車します。扉が閉まります。ご注意ください。まもなく2番線に天ヶ崎行き区間準急が参ります。黄色い線の内側へお下がりください。各駅に停車します。足元の三角印3番から8番でご乗車ください。ご乗車の際には電車とホームの間が空いておりますので足元にご注意ください。2番線の電車が発車します。扉が閉まります。ご注意ください。まもなく1番線に大和西大寺行き区間準急が参ります。黄色い線の内側へお下がりください。東花園までの停車駅は大阪難波、近鉄日本橋、大阪上本町、鶴橋、布施、河内小坂です。東花園から大和西大寺まで各駅に停車します。足元の三角印4番から9番でご乗車ください。ご乗車の際には足元にご注意ください。1番線の電車が発車します。扉が閉まります。ご注意ください。まもなく1番線に近鉄奈良行き準急が参ります。黄色い線の内側へお下がりください。生駒までの停車駅は
大阪難波、近鉄日本橋、大阪上本町、鶴橋、布施、河内小坂、東花園、石切です。生駒から近鉄奈良まで各駅に停車します。足元の三角印4番から9番でご乗車ください。ご乗車の際には足元にご注意ください。一番線の電車が発車します。扉が閉まります。ご注意ください。2番線に次に参ります。電車は神戸三宮行き快速急行です。足元の三角印1番から10番でお待ちください。まもなく2番線に神戸三宮行き快速急行が参ります。黄色い線の内側へお下がりください。停車駅はドーム前、九条、西九条、尼崎、武庫川、甲子園、今津、西宮、芦屋、魚崎です。足元の三角印1番から10番でご乗車ください。ご乗車の際には電車とホームの間が空いておりますので足元にご注意ください。2番線の電車が発車します。扉が閉まります。ご注意ください。発車します。扉が閉まります。ご注意ください。まもなく1番線に近鉄奈良行き快速急行が参ります。黄色い線の内側へお下がりください。停車駅は大阪難波、近鉄日本橋、大阪上本町、鶴橋、生駒、学園前、大和西大寺、新大宮です。足元の丸印1番から10番でご乗車ください。ご乗車の際には足元にご注意ください。1番線の電車が発車します。扉が閉まります。ご注意ください。まもなく2番線に回送車が参ります。黄色い線の内側へお下がりください。2番線の電車が発車します。ご注意ください。まもなく1番線に回送車が参ります。黄色い線の内側へお下がりください。1番線の電車が発車します。ご注意ください。